策がなり、連合軍の陣容は厚みを増した。さらに新たな腕輪も獲得する。人間はアレスラ神に一矢報いた形となった。だが喜びに沸く連合軍陣営に再び急報が飛び込む。新たに異界に現れた英雄がダッキに襲われているという。ダッキはアレスたちと組んでいるのか。彼女の真の狙いとは。さまざまな疑問を抱えながらも連合軍は英雄の救援に向かった。本意ではないとはいえ、皆に槍を向けたことは許されない。これからはこの部で役に立たねば。趙雲殿はどこまでも誠実なのだな。それに戦場では熱い闘志を見せる。光明神アポロンが気に入るのも頷けるよ。趙雲殿と一緒に戦えてとっても心強いです。相手がダッキだって神様だって怖くありません。二人とも過分な賛辞だが嬉しく思う。いざ竜となって戦場を駆けん。襲われているというのはあのお二人ですよね。大変、すっかり囲まれてます。一刻の猶予もなかないな。急ぎダッキの手から救い出そう。竜となる日だ。ほーら来た、出しゃばり勇者さんのお出ましよ。車掌官さん、よろしくね。全員打ちのめせばいいのだろうか。失敗しようがない。貴様らどっちから食らってやろうか。どうにも相手が悪い。俺の軍略人間以外にも通じるかどうか。こいつら何者だ。しかもここは一体。こんなところで負けちまうとは。ちゃんと強いって素敵ですね。そうじゃない人も多いですから。貴様はここで口当てろ。竜となる君だ。とどめだ。救援とはありがたい。まさに地獄で仏ですよ。待て、父上の邪魔はさせぬ。えい、やあ、来い。鬼神の娘が相手になろう。私だって軍神の娘、当たって砕けます。こいつら強すぎだ。ここは引く。二人とも無事で何より。さあ我らと共に。いや、まだ長政様とお市様が戦っておられる。お救いせねば。なんと他にも襲われている者がいるのか。急ごう。大丈夫か。敵はそれがしに任せて後ろへ。いいえ、一は長政様の妻、共に戦います。見事だ。これからも頼みにさせてくれ。
な。高虎、来てくれたのか。そなたのような忠心を持って、それがしは果報ものだ。感謝します、高虎。あなたこそ、浅井家の宝です。無能な人間ほど、安い餌に釣られるものだ。今だ、全軍で包囲せよ。ようやく我らの出番ですな。罠にかかった敵を揉んでくれましょうぞ。あれ、もしかして囲まれちゃったみたい。罠にはまるとは。力を合わせ突破するぞ。さらに活躍期待していますね。あなたの分、お見事です。これまで厳しい鍛錬をしてきたのでしょう。厳しいと思ったことはない。私にはどうしても叶えたい願いがあった。長い間苦痛を与えられ力を奪われた。その辛さに比べればペルセウスとの恋です。男前やわ。父、いつもにご一緒しておいて。嬉しいお誘いだが、お断りするよ。私は自由に散歩をするのが好きなのだ。長野里です。あなたの部はまっすぐですね。そなたのやりこそ勇ましく迷いがない。我らが力を合わせればどんな敵でも貫けよう。あなたが我が実の大将か。容赦はいらないな。まあ、モーテルみたいに敵さん倒して。こんな形状の建物は見たことがない。どういう構造になっている。高虎、今は戦の最中、よそ見をしてはなりません。お市様、恥ずかしいところをより一層奮戦し、お役に立ってみせます。おみたいらしいお人やわ。綺麗なお顔。二人とも無事で何より。さあ、我らと共に。いや、まだ長政様とお市様が戦っておられる。お救いせねば。なんと、他にも襲われている者がいるのか。急ごう。超支流一、大丈夫か。敵はそれがしに任せて後ろへ。いいえ、一は長政様の妻、共に戦います。長政様、お市様。高虎、来てくれたのか。そなたのような忠心を持って、それがしは果報ものだ。感謝します、高虎。あなたこそ浅井家の宝です。無能な人間ほど安い餌に釣られるものだ。今だ、全軍で包囲せよ。ようやく我らの出番ですな。罠にかかった敵を揉んでくれましょうぞ。あれ、もしかして囲まれちゃったみたい。罠にはまるとは。力を合わせ突破するぞ。男前やわ。父、いつもにご一緒しておす。嬉しいお誘いだが、お断りするよ。私は自由に散歩をするのが好きなのだよ。見事だ。これからも頼みにさせてくれ。よし、頑張っているな。その調子だ。あなたの分、お見事です。これまで厳しい鍛錬をしてきたのでしょう。厳しいと思ったことはない。私にはどうしても叶えたい願いがあったから。長い間苦痛を与えられ力を奪われた。辛さに比べればベルセウスとの。ガンキちゃんいじめるやつは許さへんで。うちがいてもうたる。見事だ。これからも頼みにさせてくれ。長野里奈、
なたの子はまっすぐですね。そなたの槍こそ勇ましく迷いがない。我らが力を合わせる、どんな敵でも貫けよう。新兄弟のお相手をしていただけますかな。加工よ、出会ったことを後悔すると。さらに活躍期待していますね。こんな形状の建物は見たことがない。どういう構造になっている。高虎、今は戦の最中、よそ見をしてはなりません。お市様、お恥ずかしいところをより一層奮戦しお役に立ってみせます。ほんにかいらしいお人やわ。綺麗なお顔をもっとよく見せておくれやす。寄るな、触るな。なんだ、嫌な記憶が蘇りそうな。この感じは、この私こそ英才が誉れたかの正式だ。その記憶に刻みつけておけ。伏兵が全部やられたか。くそ、どけどけ。逃がすか。彼は私に任せてくれ。趙雲殿たちは呂布と奪旗を頼む。承知した。やだやだ、信じられない。鳥海さん逃げちゃうの。呂布さん、こうなったら思いっきり暴れちゃって。あの人たちみんなぺちゃんこにしていいわ。言われなくても一人残らず蹴散らしてやる。まあ、お見事ですね。よくぞ務めを果たした。さらに励め。エルセウス殿、一人で大丈夫かな。しかし、ここはどこなのだ。妙な姿の将兵ばかり。アンズロンス様、懸命に戦えば元の世界に戻れる。以前もそうだった。こんなことは初めてかも。それがしの方こそ混乱しているようだ。そうも引っかかる。霧の一つ敵に勢いがなかった気がするんだ。そう言われてみれば、なんだか皆さん非力だったような。あんたに比べりゃ皆非力でしょうが。理由なのか。それにしてもこの地はマスな。こんな時こそ手拭いが役に立つ。理由となっていた。とどめだ。俺の負けだ。受けてみろ。受けてみろ。負けちまうとはな。ちゃんと強いって素敵ですね。そうじゃない人も多いですから。我が部に挑め。仕方がない。さらば上司流剣山。思うなよ。来い、俺を楽しませてみろ。とどめだ。リハチコリン、現在危険だ。リハチコリン。伏兵が全部やられたか。どけどけ。逃がすか。彼は私に任せてくれ。将軍殿たちは呂布と奪旗を頼む。承知した。やだやだ、信
鳥海さん逃げちゃうの？リョフさん、こうなったら思いっきり暴れちゃって、あの人たちみんなぺちゃんこにしていいわ。言われなくても一人残らず蹴散らしてやる。まあ、お見事ですな。ペルセウス殿、一人で大丈夫かな。しかし、ここはどこなのだ。ような姿の将兵ばかり。案ずるなってことだ。懸命に戦えば元の世界に戻れる。以前もそうだ。いや、そんなことは初めてだ。それがしの方こそ混乱しているようだ。よくぞ務めを果たした。さらに励め。どうも引っかかる。今一つ敵に勢いがなかった気がする。そう言われてみれば、なんだか皆さん非力だったような。あんたに比べりゃみんな非力でしょうが。超死ぬ気有ならいいですね。強者とまみえるは誉れ。とどめだ。来い。それにしてもこの地は蒸すな。こんな時こそ手ぬぐいが役に立つ。俺に勝てると思ってんのか。受けてみろ。受けてみろ。かなう相手じゃねえか。ちゃんと強い人素敵ですね。そうじゃない人も多いですから。俺を楽しませてみろ。今が槍にかけ、来たれ水流。守る者はもういない。覚悟せよ。追い詰めた。観念してもらおう。追い詰められたのはどちらだろう。よし、これにやる。よし、頑張っているな。その調子だ。本当の狙いはペルセウスさんよ。
すまぬが、おとなしくしてもらう。はめられたか。これもお役目。悪く思わないでくれよ。ま、お見事ですな。紹介さん、名演技だったわよ。さて、目的も果たしたことだし。はい、撤収。ペルセウス殿、守れなかったか。ペルセウスがダッキにさらわれたとは、もしやあのアテナという女神の差し金だろうか。よくわからないんです。どうしてペルセウス殿がいきなり狙われたのか。ミスミス仲間を奪われるとは情けない。何としても救い出さねば。そうだな。ダッキの目撃情報を集め、ペルセウスを奪還する計画を立てよう。すまない、我らのせいで大事な仲間が危険な目に。お役に立てず申し訳ございません。いやいや、おことたちのせいじゃないよ。左近も久しぶりに会えたっていうのにごたごたしててすまないね。いえ、俺の軍略発揮できそうな状況で何よりです。これからお世話になる分ぐらいは働きますよ。皆のため、立って。愛する人のために。俺の軍略、己の道を行く。俺は執着。嬉しいわ、四天王寺さん。ドッキみんなを戦わせた甲斐があったみたい。今よ、呂布さん。もうすぐ会えるわね、オロチ様。調べてみたが、オロチの体はすでに消滅している。さすがにこの世界に招かれぬはずだ。ダッキは一体何を狙っている。消えた存在を蘇らせる術でもあるのかな。ペルセウスに聞いてみようと思ったのに、どこへ行ったの。ペルセウス殿はダッキにさらわれました。探していますが、行方はまだ分かっていません。もちろん目的も。メギツネ、またしても悪知恵を働かせているか。ダッキとペルセウスの行方も気になるが、一つ妙な歪み方をしている場所がある。近くそこから新たな英雄が現れるかもしれん。アレスたちもそういうのは感じ取れる。先に見つけられたらそっちの仲間になっちゃうかもよ。なんと、情報感謝する。急いで向かおう。あなたは真偽を貫くため、そして争いのない世のため力を尽くしているそうだな。ああ、だがそれがしの力ではなかなか。今のところはそうありたいと願うだけの男に過ぎぬ。あなたを見ていると劉備殿が重なる。
大いなる仁の志を持ちながら、いつも乱世に胸を痛め、無力を嘆いて。だが、そんな方だからこそ、世を変えられると信じている。あなたも同じだ。超運動。そうだな。ただひたすら真偽を、思いを貫こう。たとえ何があったとしても。諸葛亮といえば、後世にまで語り継がれる天才軍師。この状況、どこまで見通しておいでで？海力乱心を語らずと言います。今私に述べるべき言葉はありません。なるほど、確かに道理じゃ説明がつかないってお話だ。ですが、手を打たないわけにはいかんでしょう。そうですね。ならば、まずは道理を同じくする者を束ねる。私たちの戦いはそこから始めるべきでしょう。同じ世界の見知った連中を仲間にってことですか？それがおかしなことになってるから困りもんでね。道理が同じ者同士が争うならば、そこには必ず誤解か無理解があるはずです。あるいは何者かに道理を歪められたか。じゃあまずは理解を阻む何かを覗かないと。つまりはあいつらを何とかしないとってことですね。ええ、それが第一手です。左近殿、私たちの知略でこの状況を打開しましょう。高虎、おめえ下っ端の身分から取り立ててもらったんだよな。だったらわしと似たようなもんだ。わしも山で虎を追っかけてた時に御大将に抜擢されてよ、そっから親衛隊を任されるようになったんだ。そうか、下級武士同士仲良くするとしよう。そして我らを見出してくれた主のために、この世界でも忠勤に励み功を挙げるか。ああ、そうだね。御大将がよくわかんねえ化け物に襲われたとしても、わしが盾になって必ず逃がしてやる。バカ野郎、いきなり何だってんだよ。お前が討ち死にした後、主の安全はどうなる。それで忠義を果たしたと思っているのか。最後まで生きて忠義を尽くす道を探せ。おお、確かにおめえの言う通りかもしれねえな。正直そんな器用にやれる自信はねえが、けどちゃんと注意してくれる仲間ってのはいいもんだな。これからよろしく頼むぜ、高虎。ああ、忠義な男は大歓迎だ。将校さんはお強いのですね。そこまでの武芸をどうやって身につけられたのですか？なんとなくかしら。私の家って古くからの部門なの。だから物心ついた時には弓を持ってたかな。そうだったのですね。私はその部が羨ましいです。強ければもっと長政様のお役に立てたのに。そう？でも一だって強いじゃない。もしかしたら私よりも。私がですか？あなたの長政様への思いはとても強いわ。好きな人のために一生懸命。ありがとうございます。その息よ。あなたとはいい友達になれそう。これからもよろしくね、イチ。
太子爺、あんた孫悟に参じるまでは主に恵まれずに苦労したそうだな。苦労などというつもりはない。俺は俺に与えられた場でただ戦い抜いただけだ。だが結局は孫悟に下った。あんたにそう決断させる何かがあったんだろう。ああ、孫作道だ。あの怪談寺と武を交わした時、俺は初めて戦いを楽しいと感じた。そうか、俺もそんなな。あのお市様、一つ聞きたいことがあるんです。まあ大凶さん、どうぞ。何なりと。お市様と長政様はとっても仲がいいとお聞きしました。その秘訣を教えてほしいのです。秘訣？互いに思いやり支え合うことでしょうか。でもそんなこと大凶さんはとっくにご存知ですよね。え？どうしてそう思うんですか？孫作様が優しく思いやってくれるから、あなたももっといい妻になって支えたい、そう考えてきっと私に質問されたんですよね。あなた方はすでに仲睦まじい素敵なご夫婦だと思いますよ。ありがとうございます。なんだか恥ずかしいですけど、そう言ってもらえてすごく嬉しいです。その青い巻物目立ってるよな。俺の手ぬぐいがそんなに気になるか。おっと、それが手ぬぐいだって？手ぬぐいってのはこう額の汗を拭いたりその辺の手すり。お前も手ぬぐいに思い入れがあるようだな。なんだってそんな。浅井長政、異なる世にもまた仁に似た大志を抱く者がいるか。それがしを、いやこの真偽を表してくれたのか、そなたは。小生はそなたら波動を止めうる大気を。それはだが、この状況、今は真偽をどこへ向ければよいのかすら思い悩む。大切なこと、そうか、皆が幸せに過ごすあそこならば今はただ賭けた。そうだな、サジ殿、礼を。一つ聞かせてください。劉備様は何のために戦っていらっしゃるのですか？そうだな、目の前で苦しむ者を放ってはおけぬ。いつも心にあるのはその思いなのかもしれない。たとえ異世界にあろうとも同じこと。いつか元の場所に戻るとしても、ここで苦しむものを見て見ぬふりはできぬ。思った通りです。劉備様は長政様と同じお優しくてまっすぐな心をお持ちなのですね。素晴らしい方と出会えてよかった。長政様ともどもこれからどうぞよろしくお願いいたし。
私こそ真の三国無双だ。連合軍はダッキとの激戦を制し、浅井長政らを仲間とした。だがオリンポスの英雄ペルセウスの身柄を奪われてしまう。ダッキがペルセウスを奪った理由は不明であった。アレスらの命令なのか、彼女の意思なのか、それともオロチにつながる何かがあるのか。仲間を失い意気消沈する連合軍のもとに、新たな英雄が異界に現れたとの報告が届く。連合軍はアレスらに先んじて戦力を増やすべく出陣した。くっ、すでに神の軍勢が。ナタ殿の言う通り、彼らも新たな英雄の存在を嗅ぎつけていたか。ほう、覚えのある旗印よな。猿、世の邪魔をするか。てことは殿もあっちにいそうですな。感動的な再会となればいいんですが。主と戦うことになるんですね。お辛くはないですか。それともまさか派手に寝返る気か。おっと、誤解しないでください。ひとまず顔を見たいって話です。あのお方は何でも表情に出じまいますから。うん、随分と理解しているのだな。いい進化を得られて主君は幸せ者だ。まあその分気苦労も多いですがね。さあ、おしゃべりはこの辺にして、新たなお仲間ってやつを救いに行きましょう。敵を率いるは猿か。この一戦、余が預かろう。まずは敵のごつねを蹂躙してくれよ。ゾウン殿、救援に来てくださったのですか。私は自力で抜け出しましたが、まだお二人は。脅威、無事でよかった。残る二人も必ずや救い出していくよ。どうも嫌な予感がするの。清正、正則、慎重に行くんじゃ。一生二人、この男福島が下ってやるぜ。あのバカ、後ろから敵が来ているか。さっさと終わらせた方がいいな。Come on.
の土地でいきなり囲まれよ。やが交換所、やすやすと屈伸はせんぞ。我戦う降伏しない。実は二人が敵の手に落ちてしまう。耐えてくれ高中キル。シャあと頼んだ。良い働きだな。この調子で励んでくれ。炎上は惜しまんぞ。竜となる水だ。とどめだ。仲間に任せよ。ルービー殿の軍に救われるとはありがたいことじゃ。砦から出てこないなんて意地っ張りな子だね。私が言って聞かせてあげるよ。世話焼きの奥方がしびれを切らしたか。あの人も悪気はないんでしょうけどね。私の相手で撃ってたな。こんな見事に負けちまうとはな。バカな、私が負けただと。俺より目立つな。あつら本音がな。よくやってると思うぞ。油断しちゃったかな。信長様。魔王くんとか聞いてねえぜ。ウムラの戦、強じよう。強じようとか意味わかんねえけど、怖え。これはあれだ、休憩するだけだから。あ、ユービー、また救ってくれた。我、嬉しい。コーチュー殿、ギエン殿を救い出せてよかった。タイロはこの今日は爆薬が切り開く。このまま逃げるつもりか。流れは変えさせん。我らの目的は果たした。コーチューとギエンを連れ撤退するぞ。日は満ちた。猿の面、拝みに行こうぞ。なんと、ありゃ信長様か。相手が誰じゃろうと卑怯せんが、まずいの。秀吉様、落ち着いてください。いざとなればさっさと二将を捕らえて終わらすはずが、そう簡単にはいかんかったが、あの力を使わにゃならんかろう。そう、うぬが真の信長が見極めてくれよう。そう、うん、猿世に逆らうか。秀吉様に手出しはさせん。秀吉様、今のうちに撤退を。すまんな三成、よすぐ。化けたのは猿の子が。
面白い話でもなかろうが。敵は信長。長殿が食い止めてくれよう。追いつかれぬうちに引くのだ。上出来じゃ。ひとひねりだ。我が知力に挑もうとは無謀だな。俺の腕見せてやる。超支援マイルド。共にいざマイル。はい、よい。戻って策の練り直しだ。こんな見事に負けちまうとはな。俺の負けだ。秀吉様のご苦労も知らずしゃしゃり出られては困ります。その力は信長をもしのぐ。見せてみよ。見つめ、ウムの望み、見届けよう。俺は倒したんだ。これで奴らを逃しては、秀吉様に合わす顔がない。お前がいなければ勝てなかった。義経、そう。礼を言うつもりなら、コーチらを捕らえてからにしよう。ちょっとか。あいつやっぱ女の子も目立ってて見るんだな。見た目は確かにそうですが、そちらは先行で注目を集めるとしましょう。うん、良い働きだな。この調子で励んでくれ。援助は惜しまんぞ。おや殿、格好の割に楽しくなさそうですね。サーコン、地が悪いぞ。ガカン。ソニービー来てくれた。おお、ギエン、またお前に会えて嬉しいぞ。いざ、これも流れだ。はあ、
これにより超支流剣山押して参る竜となる君だおどめだ予定意味はない俺より目立つなあそこにもよくやってると思うぞなかなかに鋭い矢を放つな小娘にしては筋がいいわあなたこそ迫真の弓さばきお見事ですが小娘とは失礼ですすまんなこの人なら良い戦ができそうだ一人で平八これにありさせてもらおう勝敗は陛下の腕またお相手願おうやられるなんて素敵ですギナ感服いたしますを捕らえるのに何を手こずっている平八これにあり退路を塞がれたか奴との戦いは避けられんな選ばれたのは秀吉ではなく三成だしかし力を持ちながら破れるとは不甲斐ない、女神の登場だな関東殿彼女を倒せば大いに目立てましょう超支流剣山いやそれはそうかもしれんがさすがに相手が悪い気がするぞ一つ問いたいベルセウス殿は無事か何よお前事を奴はお前たちがかくまっていたであろういや先日ダッキに連れ去られたが彼女とお前たちは仲間ではないのかこのまま寄せず引くことになるとはやれやれ助かったじゃが、聞きたいことが山ほどあるわい仲間、会えた嬉しい
なるほど。この年になってまか不思議なことに巻き込まれたもんじゃわい。救われた恩を返すためにも、元の世界に戻るためにも、今日白夜治癒をもってお役に立ちましょう。我劉備のため頑張る。ああどうかよろしく頼む。それにしても妙ですね。アテナはダッキとは関係がないようでした。我らは一体誰と戦っている？想像以上にややこしい世界だ。殿も楽しそうな格好の割には随分頭を悩ませてるみたいですよ。好感謝、若い者には遅れを取らんぞ。我戦う敵倒す。今日白夜大使をなすまで突き進む。よし、これは執着。ゼウスは神々の王、秀吉様は人の王として世を支配する。あのアレスとやらの言葉、本当に信じていらっしゃるのですか？そうじゃな。ま、今一つだけ言えることがあるとすれば、三成、お前はお前の思う通りにせ。秀吉様、戦界と人間どもの抵抗は予想以上に激しい。貴様と秀吉にはもっと力を尽くしてもらわねば。一つ忠告しておく。人をザレ事で操ったつもりかもしれぬが、その浅はかさはいずれ白日のもとにさらされよう。真の王の言うことだ。ありがたく聞いておこう。人などの力を借りねばならぬとは。それに父上はなぜ真意を話してくださらぬのか。誰だ。貴様は。報告、ダッキを発見しました。アテナの軍と争っている模様です。ダッキとアテナが。やっぱりお二人は手を結んでるわけじゃなかったんですね。ペルセウスさんをめぐって争ってるんでしょうか。可能性は高いと思います。ダッキとアテナの手から必ずペルセウス殿を救い出さねば。だったら腕輪を持っている人はみんな行った方が良さそうですね。その戦場を地獄とつなげようぞ。戦場を混沌で染め上げ。序書殿のことは上書、いえ諸葛亮殿からよく聞いていました。
あなたに見習うべきことがとても多いと。孔明が？とても信じられないよ。なぜ俺なんかの話を？あなたは人の意見を聞き、異なる意見を検討することに長けている。皆、その姿勢を見習うべきだ、と。参ったな。買いかぶりすぎだよ。それは、俺が単に己に自信がないからで。いいえ、自分が有能である。そう思い込んでいては、職務を全うできない。とも、上将はおっしゃっていました。実際お会いしてみれば。なるほど。無償人。これは格さん、ご孔明は金々伺ってますよ。左近殿、お誘い感謝するよ。妙な気安さと、いや、ま、褒め言葉と受け取っておきますよ。こう言っちゃなんだが、格さんとは仲良くできそうだ。奇遇だな。俺もそう思ってたところだ。じゃあ早速主席を手配するとしようか。格さん、お手柔らかにお願いしますよ。それはこっちのセリフだね。さて、どうバカしようか。イナどもの弓は見事なもんじゃ。若いのに立派じゃのは。いえ、もったいないお言葉です。それにイナは本田忠勝が娘、モノノフの家の者として修練は欠かしておりません。ほう、やはり父君に教わって始めたのかの。初めはそうだったと思います。ですが、いつしか弓はイナの生き方そのものとなりました。己の神器を済まし、性を正し、狙いを定める、そういった弓の所作の中にこそ、イナが人として尊ぶべき何かがあると思うのです。なるほどな。確かにお主の姿勢も言葉は澄んである。まるで空へと放たれた一矢のようじゃ。まあ、それではいつか落ちてしまうではありませんか。開脚も持ち合わせるか。なるはいいなだな。お主は必ずや何かを射止めようて。それが何かわしにはわからぬがの。甲冑様、ありがとうございます。そのお言葉を胸に、イナはこれからも鍛錬を積んでまいりましょう。その僧、反骨の魂を持っているようだ。我、反骨、違う。我、劉備に忠誠、誓った。姿で決めつけるな。抗っているのか、義援。その姿でお前を決めつけようとする世界に。我、違う。上等。その反骨、俺の魂をも震わせた。お前とならばいい波に乗れるだろう、義援。これからよろしく頼む。熱く。よくわからないが、わかった。おい、やか、元気がよくてよいな。子犬、子犬って呼ばれてたかと思えば、今度はひよこか。待てよ、ひよこの年齢次第じゃ子犬より年長かも。尻に殻がひっついとる、ひよこがの。生まれたてか。っていうか、どんなに年長でもピヨピヨと楽しそうやろ。
わしのようだ。百戦錬磨ってのはお十恵みたいなのを言うんです。あ、もしかしてお十恵より。おそらく年上じゃろ。何せ時代が違うか。そっか、じゃあすげえ百戦錬磨なんだな。尊敬ぜ尊敬ぜ。無双の武、ここに極まれり。Thank you.